雪畑ペロペロおいしいおいしいママです。砂作るね。オッケー。ありがとう。イエーイ。はい。苗を植えた後に風が強い日があって1本トスカーナバイオレットが倒れてしまったので一応仮支柱を後からつけたんですが風よけもプラスで作ろうと思いこんな棒とこの麻布っていうのかなを買ってきました。これを畑の周りに囲って風よけを作りたいと思います。重たいこれ。
登録、高評価よろしくお願いします。バイバイ。